突然現れた君、笑顔ひとつで僕の心は奪われてしまう。瞬きも忘れるほど恋に落ちたから、君の手をそっと握りしめ、君がいるだけで僕の目に映る世界を、君とシンクロ、二人のシグナル重なる、世界が変わる。君をどこまでもいつまでも抱きしめて離さない、こんな広い星の中、君に出会えた奇跡、花のように鳥のように、月のように、君と二人手をつないで、君と二人夢を見て、君と二人キスをして、届けラブダンス、スバル遅えな。何やってんだろ。よ。何よ。来たくなかったけど、お前が寂しそうだから来てやったよ。別にいいよ。いや別に気になるとかじゃなくて、なんか。お前に殴られたじゃん。なんかそっからずっとお前のこと気になってさ。何それ。いやなんかこれは神様がお前に会いに来てっつってんのかなと思ってお前に会いに来ちゃった。知らないし。そんなこと言うなよ。せっかくなんだしさ、これも何かの縁じゃん。ちょ仲良くしようぜ。いいです。俺んちまた来いよ。金持ちだからいろいろごちそうしてやるよ。いいです。俺が仲良くしてあげるって言ってんじゃん。いいです。してあげるって言ってんじゃん。いいです。言ってんじゃん。いいです。まあいいから。いいです。本当にいいです。いやなんだよてめえ。このイケメンで金持ちの俺様がお前にそんなこと言ってやってんのに、なんだよ最低。はい、ということで花ロイ第4話ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。いやどうでしたか。いや最低やった。いや最低最低やった。再び最低でした。最低やったね。とうとう手を出しましたよ、ね、女に手を出す男は最低です。まあ、手を出します。まあ、俺であって俺じゃない。大根通り。あれは、まあ、フィクションですよ。俺が普段からそんなしてみたいな。すげえ、ちょもろいな。やめて。はい、ということでね、今後の花ロイも、ね、結構急展開なので。急展開すぎる。踊っとったな。あれ、踊ってただけでこっち何も喋ってないから、ね、俺一言喋ったぐらい。あれ、ワフクラブだから。しかも、あれ、撮るのにめっちゃ時間かかってるんで、実は。その時間かかった割にあんなくの尺。まあまあまあ、いい感じですね。はい、ということで、ね、皆さん今回もたくさんご視聴よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで我々ね、現在、熊本ということで、はい、エルジュナーズを受けん絶賛、バチバチ回っております。はい、これからのスケジュールはおまあそうなるよね。間違えたらあかんだからね。そう、間違えたらあかんだ。まず行きます。はい、6月9日、火曜日、6日の日、これ初めてです。宮崎 SR ボックス、宮崎トーエンド戦といかん。
やばい、違うはい、で、6月11日、これついに来ました、はい、6月11日、はい、大分、ドラム B0 見て、はい、初めての全曲制覇ということで、でもこれは、本当にもう今まで以上に皆さんの、ファンのみんなの思いやりと、はい、助け合いを本当に信じる一日になりますので、みんなで力を合わせて、ここを大成功させたら、ね、もうほんまにバンドとしても、ファンとしても、また超一皮も二皮もできるね、うん、いい機会になると思いますので、ブログちゃんと読んでね、そうです、はい、よろしくお願いします。うん、はい、で、6月13日、はい、土曜日、はい、こちらですね、愛媛、松山サロンキティということでね、愛媛、ま、あの、バリーさんがいる、バリーさんね、はい、愛媛の方に、バリバリバリーさん、行かせていただこうと思ってるんで、はい、こちらの方もぜひとも、楽しみします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで、はい、そんなね、47都道府県ツアー、はいですよ、9月22日に、はい、ツアーファイナル ZEP 東京を迎えますので、はい、皆さん、急いで、そう、急いで、チケットの方をゲットしてね、はい、よろしくお願いします。そして、9月28日、大阪ナンバー8にて6周年記念ワンマンもございますので、はい、そちらもぜひとも遊びに来てください。はい、お願いします。ほんでもう自分たちにびっくりするぐらい、あの47都道府県ツアー一本一本ね、充実して、あの、過ごして過ごさせてもらってるんで、ね、はい、今のロイズ見とったら損やで、ね、本当にね、そうやで、今が本当に一番かっこいいと思います。そう、クーナー言うたってバシッと、うええおいおい、ビザ並み取ったぞ、おい、ビシャモンテンどれんやん、ビシャモンテン分かる、分かる。はい、ということで、まあ、楽しくみんなで回ってるので、はい、ぜひともね、47都道府県ツアー、初の47都道府県ツアー、遊びに来てください。よろしくお願いします。お願いします。それでは、熊本ライブということで、はい、はい、ぶちかましていきたいと思います。はい、じゃあ輝きシーンに向かって、はい、南高校大根源、ありがとうございました。はい、来週も見てね、見てね、ゆうせい。